皆さんこんにちは。ベアトラックの小林です。本日4月20日水曜日、大阪南千葉での展示即売会2日目です。昨日の初日も多くの方にご来場いただきましてありがとうございました。オルテガ社製のチマヨベストとブランケット、コディ・サンダーソン作品やナバホパールネックレス、レイ・アダカイ作品などのインディアンジュエリーに加えて、デッドストックのガンズクラフトのチマヨブランケット、それから、ヴィンテージのウィリス&ガイガーやデニムジャケット、ハワイアンシャツなどを取り揃えて、本日も皆様のご来場を心よりお待ちしております。ありがとうございます。